今からマグネットクラッチを交換します。これ交換するやつで、こっちが中古のコンプレッサーから取ったいい方のマグネットクラッチのセット。ここの隙間が空きすぎてるから交換です。ほんまエブリィこの修理多いわ。最初の5分だけエアコン効いて途中から全く効かへん。大概これマグネット。ほんまに簡単に段付き。これもうあかんやつ。ここに芯が何枚、これが3枚ぐらい。そしてスナッピング。プーリーを軽い軽い。外す。もう一個スナップリング。バツ。配線止め。スナッピングとコイルで、中古のええやつと交換。ここしか入れへんから。でスナップリング。ちゃんと入ってるか確認して。OK。そしてプーリー。いらんやつ使って。ガタがないかチェックして、もう一回スナップリング。入りました。ガタがないから。
で次はシム。とりあえず最初に入ってた4枚で4枚でとりあえず仮組みで 0.5 ぐらいかな。0.6 ちょっと隙間多いからもう一回こうがっつり1枚抜き1枚抜いてもう一回0.6 入りません。0.5 0.4 0.3 から4ぐらいでいいかな。0.4 0.4 OK。 あと 0.4 ぐらいね。 OK。 これであとはここのネジトルクレンチで締めて終了。取り付けてガス入れてここの配線もやって OK です。じゃあ